落城後のトロイアの女たちの悲しい姿を描いたエウリピデスの悲劇トロイアの女、鈴木忠はこれを一種の枠入り芝居に仕立てました。第二次大戦敗戦後の東京で焼け出されて一人ぽっちになった日本の老婆が幻想の中で死者たちを呼び出す。その死者たちと老婆がトロイアの女たちの悲劇を演じる。そして最後には老婆はまた焼け跡の現実に戻ると、まあ、そういった構造になっています。
死者よ。この乾ききった岩石に住み、そして遥かな樹根に住め。例えば色なら、東雲の色、あふれる涙の真珠色の艶となれ。死者よ、二つの凍った極を持つこの幽星の千の頂に同時に進め。例えば足なら、ハイエナ、ダチョウを襲う小ブラのつむじ風となれ。死者よ、光の届く限りの果ての暗黒の淵に去って進め。例えば手なら、海に湧く大渦巻き、糸を刺す乙女の指の素早さとなれ。死者よ、足跡を消し、正常な空の道をたどり、金の波に横たわって進め。例えば歌なら、果てしない軍旅の歌、恋の歌、永遠の地虫の歌の涼しさとなれ。死者よ、日陰も刺さぬ沼に住む我らを見捨て、下に響く果実となって再臨せよ。例えば息なら、ため息、鬼の息の浄化となって再臨せよ。再臨せよ、再臨せよ、死者たち。アジアの川、ヨーロッパの湖水、アメリカの運河、アフリカの滝を人間の皮膚が流れる。剥いたキュウリの皮のように。神々とお恨み申しては見るものの、不幸に会えばやはり神々の名を呼ばずにはおれぬもの。まず次し日の悲しみの数々を語ろうか。今の苦しみがひとしお身に染みて感じられようゆえに。手に触れることがあって、かくまいった。おお、皆の者、前から恐れていたことがとうとうやってきたようじゃ。そなたらの割り当てはもう決まっておる。前から恐れていたこととはそのことであろう。その決められたところとは。そなたらは皆一緒にではなく、一人一人別の主人に割り当てられた。誰がどこにやられるのやら、我らのうち養育児に当たったのは誰であろうか。わしらには皆分かっておるが、一人にすることでそれは無理だ。一つ聞かれるがよい。哀れな我が娘カサンドラは誰のものと決まりました。大将我がメムノンドロが所望せられて引き取られることとなった。おお、ではあのスパルタ生まれの妃に仕えるとてか、なんという情けないこと。そうではない、大将ご自身の夜伽の役じゃ。なんと
アポロンに仕える乙女が賢くも黄金の神のアポロンが清い乙女の一生を許したもお高サンドラに夜とぎをせよとは神に仕えた乙女にとんと参ってしまわれたのじゃ我が子よそなたの守ってきた尊い宮の鍵も今は投げ捨てておしまいまた肌にまとう清い衣も今は脱ぎ去ってしまうがよいおのしどのよとぎの役を娘をの誉れとは思われんのか最善我が手から奪って行かれた娘はどこにおりますブレクセネのことを申されるのかお察しの通りあの子は誰のものと決まりましたアキレスの墓に仕えることに決まった墓守にしようとて我が子を産んだ覚えはないにそれに一体どういうギリシャのしきたりかそれとも決まりか話してくだされ娘子は幸せであったと考えなされ今は何の悩みもなしにおられる何と言われる一体娘は無事におりますのか娘は運命の手によってこの世のあらゆる苦悩から救われなされたのじゃでは打ち物とっては並ぶ者なきヘクトルの妻哀れなアンドロマーケの運命はアキレウスのご子息が望んで申し受けられたではおいくちて杖の助けをからねば足腰も立たぬこの私は一体誰に召し使われますのかイタカの王オデュッセウス殿がそのくじに当たられたなんと言われるオデュッセウスじゃとこの帝髪の頭を打ち両の頬を爪でかきむしりたいこの悲しみなんという我が身の不運かあの伊藤べき官名の男のもとに召し使われねばならぬとは正義の仇独者のごとき無法者こなたではかなたを足ざまに言いかなたに行けばこなたを阻止るむつみ合う仲を裂いて憎しみをもたらすあの二枚舌の男のもとに召し使われねばならぬとは皆の者私の悲運を共に泣いておくれ赤々と火が見えるまさかトロイアの女どもが家の中に火をつけたのではあるまいないよいよ生まれ故郷からギリシャへ連れ去られることとなり我と我が身を焼いて死のうという了見でも起こしたのか自由に生まれた者が奴隷にされようというこの時耐え難く思うのももっともなことだどうも生きながらえているだけでも幸せ思わねばないやいや火をつけたのではない娘カサンドラが駆け出してきますのじゃなんという喜びの日が巡ってきたことか水晶よりも清らかに結晶した私の血炎よりも純粋にアポロンのいます空に向かって燃え上がる私の飼いな果てしない闇の底の気配を我が物とする私の眼をついに婚礼の仕留に委ねる日が巡ってきた喜びの空が私を迎えて広やかな胸を押し広げている。あの風よ一軸の売れるように私の中で売れているこの残忍な喜びを受けておくれ私は婚礼の任意床をこの松明の燃え盛る音で満たすのです亡き父上よ愛おしい亡き兄上よ見備わせあなた方の限りなく清らかな血をうじ虫に吸わせ懐かしいトロイアの広場を涙の湖に変えたあの勇猛な敵の王に私は花嫁として迎えられるのです喜びの海が私の前で手を振り上げている母上よこの幸せな婚姻を祝って舞う数知れぬ水鳥の群れがお見えにはなりませぬか光を浴びて舞うあの歌が
待ってください。戻ってください。この私の足に合わせて母上よ。そう、トロイアの乙女たち、ともしび掲げて待っておくれ。二度このために。ギリシャの目牛が海を渡ってやってくるぞ。我らの祖国をその足で踏みしだくために、ましくにトロイアよ、何時のいや果ての日を、はや我が不幸せな眼の鏡は映し出す燃える砂よ、川曇りよ、吹き出す血で固められる城壁よ、オンミラトロイアの恋人たち、なぜこの世の命が無限であると信じるのか。災いの種は世にも麗しい恋人の姿をして今海を渡ってくるのに、あの汚らわしい船を今のうちに奈落の底に沈めるのです。あの船の上にはトロイア人の血があんなにザブザブ揺れている。ほざけほざけ。母上、私の幸先を祝ってください。敵の王の妃となる私の頭に母上の手で祝いの花輪を編んでください。もし誠アポロンがこの世にいましますなら、何しようギリシャの大将アガメムノンは、ありとあるマガツミの中のマガツミなるかの麗しのヘレネより、さらに不吉なる妃をは迎えるのです。花嫁は必ずや王を亡き者にし、亡き父君や兄弟たちの限り知らぬ恨みをば心ゆくまで晴らすでしょう。その時こそギリシャ人は知るでしょう。血の海の中で朽ち果てたトロイアの方がギリシャよりもまだしも幸せだったことを。私は今横たわっている、夜明けの光の中に浮かび上がる花しき冷たにどこに、復讐の喜びにキラキラ輝く生まれたばかりの泥のとこに、アガメムノン殿、たくましいお方、私は待っています。命の種を見つけに来て、死の花と実を収穫する太陽のような、嵐のようなギリシャ一の立派な友を。さ、洗ってください私の爪を、拭いてください私の目尻の雫を、母上。されば祖国の悲運も私の婚礼もお嘆きなさいますな。この婚礼こそ願ってもないよい機会、憎んでも憎みきれぬ敵の滅びへの行列が私の荷床から始まるのです。見える、私にはもうむくろになった私が見える。
私はアガメムノンと共に殺される。斧は斧が飛ぶ。私は死ぬ。私は聞く凄まじい滅びの叫びを。アガメムノン死ね。カサンドラ死ね。水が滴る。骨が滴る。湯が滴る。雲が滴る。血が滴る。影が滴る。涙が滴る。目が滴る。氷が滴る。カラスが滴る。海が滴る。崖が滴る。藻が滴る。謎が滴る。ヘカメ様、ご覧なさいませ。アンドロマケ様がヘクトル様の忘れがたみとご一緒の様子。戦いに敗れたからはどこへなりと連れられるまま行くほかはありません。まあ、なんという母上、悲しんでくださいますのは情けないことか。この私の苦しみと、おーゼウス様、本当思ってくださるのでございましょう。あれほど頼みにしていた子供らも、それも今は昔の夢、買えないことになりました。私らの幸せもトロイアと共に滅びたか。悲しいことに、世にも優れた子らを失い、なんという悲しい、悲しい、母上の御身の上、目にも増して痛ましい祖国の運命。焼け落ちて今は煙ばかり。恋しい夫よ、あなたがここにいてくださいましたならば。不憫な嫁よ、そなたの呼ぶせがれはもうこの世にはおらぬのに。あなたの妻の盾として、またギリシャ人らの手に倒れなされた我が子らの父、我が夫プリアモスよ、早く私をあなたのおそばに行かせてくださいませ。今は亡き国を思えば、無残や我らの苦しみは、悲しみはとどめるにすべもない。相次いでやむこともない。母上、思えば昔パリス様が亡きはずの命を救われなさいましてからというものは、神様方が私どもに心よく思われぬようになり、とうとうあの憎い女に迷われて国を滅ぼすもととなりました。トロイアがこんな悲しい運命に落ちたのも、みんなあの方の責めでございます。ああ、悲しい国の運命も、涙ながらに別れを告げる我がふるさと、いよいよここに極まったか。この子を産んだ懐かしい我が屋敷、我が子らよ、そなたらの母は子らのみか国までも失い、ただ一人となってしまった。再び元に帰らぬ我が屋敷、我が故国を思えば、どれほどに嘆き悲しみ泣いたとてつけるものではない。死んだ人が妬ましい、死ねば涙も苦しみも知らずに済もうゆえ。母上、かつては無双の槍先にあまたのギリシャ人を放り去った、何しようヘクトルの母君としてこの有様をどうご覧なさいましょうか。私はこの子と共に戦の獲物となって連れて行かれる。やんごとなき身に生まれながら、今は身の自由もままならぬ境涯に貶められるとは、なんという変わりよう。ままならぬ運命とは言いながら、思えば恐ろしい。たった今もカサンドラが無理やりに私のそばから引き離して連れて行かれたばかりじゃ。それは何ということ。私の苦しみには再現がありません。まるで災難が先を争って私の身に降りかかってくる。母上、ポリュクセネはアキレウスの墓の前で、あたら花の命を死人の生贄として散らしてしまわれました。なんということ。それでは先方タルテビオスが謎のような言葉で言ったのはそのことであったか。私はこの目でそれを見てまいりました。そしてムクロを着物に覆い、冥福を祈ってきたばかり。ポリュクセネよ、なんという非道な殺され方をしたことか。さぞやむごい最後であったろうと思えば、悲しみはひとしお増す心地がする。本当に今はもうどれほど嘆いても再び帰らぬ人となられました。けれども亡くなられたポリュクセネは長らえている私よりもずっと幸せです。でもお前、死ぬと生きるとはやはり違います。死んでは全ておしまいだけれど、生きてさえいれば望みもあろうというもの。母上、それはいつもの母上には似合わぬお考え違い。私の申し上げることをお聞きください。少しはお気が晴れるかもしれません。私は死ぬこととこの世に生まれぬこととは同じことと思っています。また苦しい生を送るよりも死ぬ方が良いとも思っています。苦しみを感ずることがなければ悩みもないわけですもの。けれども幸せであった人が不幸に陥ったときは、昔の幸せをもって心は縮に乱れましょう。亡くなったポリュクセネは生まれなかったと同じことで、自分の不幸についてももう何も知らないのです。私は
女の道に背くまいと勤めてきたのがかえってあだとなって不徳の誉れはいましたけれど大切な幸せを逃がしてしまいました。私はヘクトルの妻として世に女の道と言われることはことごとく守ってきたつもりです。女というものは家を離れて外に出れば何か不名誉なことをしなくても人から悪く言われるもの、それが嫌で私はおとなしく家を守っていました。女同士の面白おかしいおしゃべりもこの屋敷の中には入れぬよう心がけ、幸いにもって生まれた分別を頼りにしつつ、どうやら誤った道にも踏み込まずにこれまで過ごしてきました。夫のいる前では口を慎み顔色を整え、夫をしのいでもよい時と譲らねばならぬ時との別はちゃんと心得ていたつもりです。恋しいヘクトルよ、富といい家柄といい地位を共に人に優れたあなたは私にはもったいない夫でした。目取られて騎士の館からこちらに嫁ぎ処女の誇りを捧げたあなたでしたのに、そのあなたは今はなく、私はまたこうして囚われの身となって遥かな地へ卑しい務めを果たすために船出しようとしています。母上のお悲しみなさいますポリクセネの最後とて私の身の不幸に比べればまだ軽いとも申せませぬか。どの人間にも持つことの許されているはずの望みすら私には残されていません。私はまだ自分で船に乗ったこともなく、船旅のことはただ絵や人聞きに知っているだけだけれど、船に嵐があってもそれがさほど激しいものでないときには船乗りたちもなんとか難儀を切り抜けようと意気込んで舵を取る者、帆にかかる者、水を汲み出す者とそれぞれに力を尽くすけれど、海の底が覆るほどに荒れに荒れるときはもはや運を天に任せてただ荒れ狂う波の動きに己神を委ねてしまうものという。嫁御よ、そなたはもうヘクトルのことは忘れるがよい。そなたの涙でヘクトルがよみがえるものでもない。現在ある主人を大切にして、そなたの持って生まれた優しい心ばえを餌食に主人の心を捉えてしまうのです。それがうまくできたならば、きっと我々皆のためになることでこの孫を立派に育て上げておくれだったら、それがお国には何よりのご奉公。この子の種がまたトロイアを建て直し、お国がまた元のようにもなりましょう。トロイアに並ぶものとてなかった今はなきヘクトル殿の奥方よ、どうかわしらを憎んでくださるな。わしはとても転んでこのような使者を引き受けたわけではない。これはギリシャ全軍、分けてペロプス家の殿方からそなたに伝えるようにと。何事でしょうか。そなたらの口ぶりから何か不吉なことの前触れのように思えてならぬが、決意によってその奥は、さて何と言ってよいやら。まさかこの子が私と同じ主人に仕えてはならぬとか。いやいや、その奥はギリシャ軍の何人にも仕えることはない。それではこの子はトロイア人の形見としてこの地に残すとでも。さてさて、この情報をどのようにお伝えしたらばよいかわしらにはわからぬが、心遣いはありがたく思いますが、良い知らせならばそんな遠慮もいらぬはず。追い切って、この恐ろしい知らせをお耳に入れるならばお子を亡き者にしようと申すのじゃ。なんということ、それはまた私の新しい婚礼よりももっと恐ろしい知らせ。ギリシャ天軍の会議でオジュッセウス殿がトロイア第一の勇士の種を生かしておいてはなら、オジュッセウスめの子らにも同じ目に遭わせてやりたい。さあその子を話してけなげに苦しみに耐えなされ。もはやどこにもそなたを守る者はおらんのじゃ。力のないのに力があるとも言い違いをしてはなりませんぞ。考えても見られるがよい、国も夫もすでになくそなたは囚われのみ、女一人でどうして我々に歯向かうことができよう。さればこの上争いを求めることはやめ、見苦しい振る舞いや憎しみを買う行為は慎まれるがよい。またギリシャ人らを呪ったりもなさらぬよう、毎日必
子たちを怒らせるようなことを口にされれば、そのお子は弔いすらしてもらえぬかもしれませんぞ。そなたが何も申されず、おとなしく運命に甘んじておられれば、そのお子の遺骸もちゃんと葬られ、またご自身もギリシャ人から心をかけてもらえましょう。ギリシャへ行こうよ。ああああ
不憫なせがれの種としてこの世に生を受けながら、またしても敵めは私からそなたの命を奪ってゆくのじゃ。これからどうなることである。不憫なお前のために私のしてあげられることは何であろう。ただこうして我と我が頭を打ち胸を叩いて悲しむのみ。これだけが私の力にかなうことなのだよ。お国のことを思い、そなたのことを思うとき、この胸は張り裂けるばかり。これほどまで悲運の限りを味わいながら、まだその上に我々の受ける苦しみなどというものが果たしてあり得るものであろうか。そなたらの槍の誉れは高くとも、心映えはとてもそれには及ばぬと見える全体。この幼い子供のどこが恐ろしいと言って、またしてもこんなむごい殺し方をしたのじゃ。この子が滅んだトロイアをいつか立て直すとでも思ったのか。ヘクトルの運がまだ尽きず、なお幾万の軍勢がありながら我らは戦に敗れたのに、城は落ち、トロイア勢もついえた今も、これほどの幼子を恐れたとあっては、さてさて、ギリシャ人らの面目は丸つぶれではないか。断りもなく恐れるのは見苦しいことじゃ。死に様であったこと、私の布団に入ってきて、おばあさま、おばあさまが亡くなられたら僕の髪の毛をどっさり切ってあげましょう。それからお弔いの行列には僕の友達をたくさん連れてきて、お別れの言葉もきっと上手に言ってあげましょうと言ってくれたに、そなたは約束を違えてしまったな。そなたが私を葬ってくれるのではなくて、この私が国を失い、子らを失ったこの馬場が逆縁となって、そなたの哀れな骸を葬るのじゃ。育て上げた苦労も虚しくなって、そなたのあどけない寝顔も再び見ることはできぬ。そなたの墓に詩人は一体何と悲鳴を刻むであろう。その昔ギリシャの者の運が恐れあやめたる幼子ぞ、ここに眠れるとでも。ギリシャ人らの恥をさらすにはこよない文句であろう。悲しいことに、そなたを美しく飾ってやることはとてもかなわぬ我らの運命じゃが、今の私の手に負える限りの飾り付けはしてあげよう。今の幸せを変わらぬ者と喜ぶのは愚か者。人の運命というものは移り気なもので、さながら物に疲れた人間のようにここかしこと飛び歩き、いつまでも幸せでいるなどということは誰にもできぬことなのじゃ。
幼くて儚くなったそなたはこのトロイアに昔から守られてきたしきたりの馬車を借り弓矢の技を競う催しで見事友柄をしのいで優勝を遂げるということもなくて終わったが今はこうして婆様がかつてはみんなそなたのものであった品の中から選んでそなたのための延べの贈りの飾りをつけてあげるのじゃ。これらのものをそなたから奪ったのはあの天使と共に許さぬヘレネであったがそれのみかそなたの命をも奪いかくて我が王家をことごとく滅ぼしてしまったのじゃ。おー、胸を刺すこの苦しみ、やがて大地がこの愛らしい横の体を覆いましょう。おばあさまのお弔いの歌をば歌っておあげなさいませ。つらいこと、お妃様のいつ果てるとも知れぬご不運には私どももつらくてなりません。さあこうしてそなたの傷を祝えてあげよう。たどたどしい医者の真似事、その甲斐もないであろうが、あの世へ行ってからのことはそなたの父が見てくれよ。手を挙げて、手を挙げて我と我が神戸を打ちたまえ、悲しみの心を込めて。そなたたち、神様方のお心はただ私を苦しめ、とりわけてトロイアを憎もうとなさることであったとしか思われぬ。牛を放って勤めた奉仕も虚しいことであった。だがこれほどまで根こそぎに神様方がトロイアを滅ぼされることがなかったら、私らは名も知られず後の世の人に歌い継がれることもなかったであろうし、さあ貧しい墓ではあるけれど葬ってやっておくれ。冥土への旅に入りようなものはみんな持たせたつもり、どれほどおごった延べの贈りをしたとて死んだ者にはさして役に立つものでもあるまい。所詮は生き残った者の虚しい見栄に過ぎぬのであるから。それほどおつわりなされたならばおの子を馬妻恥じて候。もしもその子が目の子なら、あやや錦のお腰に乗せて前なる小川へ押し流せ。もしもその子がおの子なら、小金の小馬鹿まし立てて着せてやがてお寺へあげましょうに。うららかなこの日の光、今日こそ我が妻ヘレネを我が手に取り戻す時が来た。これまでにこのメネラオスは申すに及ばず、ギリシャ全軍の受けた老子は一方ならぬものであった。俺がこのトロイアに参ったのは一人の女のためではなく、客人の仁義を踏みにじり我が家から妻を奪っていったかの不得意な男を懲らすため。今や彼は真意によりその国者とも我がギリシャの矛先に屈して己の犯した罪を償うに至った。しかし俺はこのトロイアではヘレネの命を奪うことはしない。海を越えギリシャに連れ戻った上、あの女ゆえに草葉の露と消えた同志の霊を弔うために正気させん。それ者ども陣屋に入り血に汚れた髪をひっつかみ、あの女を引きずり出してこい。この世に座してこの世をお支えくださる尊い者、それがどのようなものやら人知には捉えがたく、ゼウス様と呼んでよいのか、さてはまた自然のり人間の各地と申したらよいのかわからぬままに、尊くありがたく存じます。足音もなくこの世を見回り、あらゆる人間の営みを正しくお導きくださいま。何を言っておるのだ。なんとまた変わった祈りを唱えたものだな。ミラウス殿、そなたの妻を成敗しようというのはまことに見上げたお心じゃが、あの女の顔は見られぬがよい。見ればまた恋したに心が惹かれる。私はあの女の本性を知っておるのじゃ。
ひとたびあの女の魔力ゆえに苦しんだ者は誰も知っている。もとよりそなたもご存知であろう。俺を裏切って去った女、そのために格もおびただしい血がむなしく大地を染めた。あの心得者の顔を見たとて、なんでこの俺が顔色を和らげよう。あの女は美しい顔形に加えて、己を弁護するための二枚舌三枚舌、自在に操る不思議な力を持っております。そのような女に仕立て上げたのは誰やろう。あれをかどわかして全ての秩序を覆し、あれを苦境に追い込んだ、そなたの愚かな息子ではないか。ヘネラオス殿、ヘレネを成敗するという舌の根も乾かぬうちに早そのような申され方。あの女のえも言われぬ美しい肉のあやかしに、一刻も早くひれ伏したい下心、見えすぎて見苦しゅうございましょう。奴隷の身に落ちた哀れな老女のたわごととはいえ、勝った者の寛大さにも限りがあるぞ。スパルタ人に寛大さを求めるよりは、荒海をいたこ一枚で渡る方がたやすいこと。かつてあった女のうち、また現にある女のうち並ぶもののない美しい女、かつてあった女のうちまた現にある女のうち並ぶもののない卑しい女、そなたにはあれを殺せるだけの器量はあるまい。小鳥には小鳥の鳴き方、イルカにはイルカの泳ぎ方があるというのに、くたばい族なりの牛ときたら、まともな口の利き方もできぬと見える。よく聞くまい。俺はヘレネをこのトロイアでは殺さない。海を越え、ギリシャに連れ帰って殺す。すべての市民がそれを確かに見届けられるようにな。長い長い船旅の日ごと夜ごとに、あの女はそなたに囁くことでしょう。おいとしいメネラオス、あなたはなぜ私を一人国に残して海の彼方にお出かけになったりなさいましたの。あのトロイアの王子が無理無体に私を奪い去ったのも、元はといえばあなたが国を留守になさったためではございませんか。それが元になってのこの戦、思えばすべての原因は私を奪ったあの男、そしてあの男を産んだ母親にあるのではございませんか。私はただ器量がいいというだけの理由で敵に奪われ、名誉を汚され、挙句の果てはギリシャの輝かしい勝利の日に汚らわしい女として殺されようというのです。こんな理不尽なことがあっていいでしょうか、愛しいメネラオス。うるさい。メス馬から生まれた女もいれば、猿から生まれたとしか思えぬ女もいるが、そなたは定めし、豚の腹から生まれたに違いない。ヘレネがもしメネラオス殿、そなたに身も心も忠実な女であったというのなら、私のせがれがあの女を連れ出した折、スパルタ人で誰一人あの女の悲鳴や助けを求める声を聞いた者がなかったのはなぜであろうか。口を塞がれていたかもしれぬではないか。それならば船に乗せられて後海に身を投げてもよかっただろうに。片時も目を離さずに監視されていたのであろう。私のせがれは類まれなる美貌、そなたの妻は私のせがれに一目惚れしたのだ。スパルタで万事乏しく暮らしていたそなたの妻は、見慣れぬ豪奢な衣装、黄金の飾りに輝くせがれの姿を見るや、たちまち心はうつろとなり、故国を捨ててこの黄金あふれるトロイアの町にやってきたのだ。その美しい顔のうちにこの雨土に盛り切れぬほどの災いの種を隠して。男の美貌を称えるとは愚かな母親よ。その男の美貌がこのトロイアに災いをもたらし、そなたの悲運の元となったことをよく噛みしめてみるがよい。そなたのような腰抜けではなかったわ。ラグラ、トレイ、すぐそっくりを跳ねるくらい、わけもないこと。ありがたい。さあ、跳ねるがよ。どうなされた。オデュッセウスの名を聞いておじけづいたか。知らずな己を裏切り、海をも山をも涙と叫びでいっぱいにした、罪深いたった一人の女を成敗することもできない男。言うな、伏せしめの次には血の雨が降ろうぞ。もう言うまい。空には数々の死者の叫びがこだまし、海には消えらぬ血と汚物の流れがいつまでも我らの無念の思いを記憶して流れ続けることだろう。さてさて、戦に敗れた者どものすることときたら、いつでもどこでも変わり映えのせぬものと見える。
哀れっぽい雄弁、月の涙の洪水で己の置かれた惨めな境遇を追い、絶え間なく襲い来る恐怖をほんのわずかでも和らげおくという魂胆。だがそんなものは何の役にも立ちはしない。お前たちに裁きは下り、お前たちは俺の足元にひれ伏した。敗れた者どもにはもはや一かけらの知恵もない。せめてものことに拉致もない惹かれ者の小歌を歌うがいい。大将どもに申し渡す。ヘレレを引きずり出し、その上で城に火をかけ、トロイアの城下を余すところなく打ち壊せ。それこそ今までやってきた数々の不運の最後の仕上げ。かつてはアジアの民を住み生き高らかにそびえ立っていたトロイアが、やがて間もなくそのハエの名を失わねばならぬ。敵どもは城に火を放ち、私らを奴隷の身に貶めて、故国をはるかに連れ去ろうとするところ、ああ神々よ、いや今さら、なんで神の名を呼ぶことがあろう。これまで行くたびもその名を呼んで祈ったのに、かつて聞いてくだされたことのない神々であるのに、
くれ。炎の中にかけいろ。祖国と共に身を焼かれて死ねば、私にとってこれほどの過保はない。トロイアを知ろしめす我らの祖クロノスの御子もいそなわしましたか。ナルダモスの光栄と誇る身が受けねばならぬこの恥辱。赤々とトロイアが燃える。城も町もまた城壁の頂まで豪華に焼かれて、戦火に打ちひしがれて滅びゆく祖国、親方も燃え盛る炎と狂人のもとに儚くついえてしまった。我が子を育ててくれたこの土も、子供らよ、母の声をよく聞いておくれ。老いの身を地に折り曲げて両の手で大地を打つ。地下に眠る薄命な夫たちに呼びかけよ。私らは惹かれゆく身、はしための定めを追うて敵の館へ懐かしい故国を後に。プリアモス、見とる者も弔う者もないままに儚くなられたいたわしい我が夫。今の私の苦しみはそなたも知ってはくださらぬ。神々の見合いも懐かしい町も無残や炎と狂人に滅びよ。やがて祖国の土の中へ名もなく朽ちて行きましょう。土地の名もやがては忘れ去られ、あれもこれも滅びゆき。哀れ、トロイアの国も今はなく、皆の者、お聞きだったか今の音。あれはトロイアの最後の音。揺られ揺られてトロイアの町は跡形もなく滅びゆく。おばさん、花いらない？寒いわね。私の家あそこよ、あの掘ったて小屋。寄ってかない？私一人なの。え？え？Thank you.
涙の川を渡ること心が輪に似た忘れられ所詮は人